こんにちは、鈴木です。本日はメルカリ、値下げしてもなぜ商品が売れないのか分かりません、イライラしますので売れない対策方法を教えてくださいというテーマについてお伝えします。それでは早速いってみましょう。はい、この動画ですね、こちらのタイトルでですね、値下げしても商品が売れないっていう相談ですね、来ましたので、ぜひね、紹介させていただきます。はい。まずこちらですね。私はですね、昨日なんですけど、まあ、ラクマの方からなんですけど、ミラーレスカメラですね、出品してですね、1週間くらい売れましたね。はい。で、値段をですね、約3万円と考えていただければいいかと思います。それでもね、売れます。はい。で、それをですね、なぜ売れたっていうことをね、踏まえてね、説明させていただきます。はい。まずですね、まず、売れない方っていうのは、売れる商品ですね。売れる商品のリサーチが全くできないんです。はい。で、売れる商品っていうのはどういう商品かっていうと、置いとけば売れます。いずれ売れます。はい。なので、これはですね、例えばですね、売れてる商品、売れてない商品っていうのね、まあ、リサーチすると出てくるんですよね。メルカリもラクマも、まあ、検索するとできますよね、商品名。ただしです、これ一つで盲点があるんですよ。実際自分がね、売ってて初めてわかるんです。はい。一応ですね、参考には出てるんですけど、実際自分で売ってみて、あ、これ売れる商品だと。っていうことでですね、売ればいいんですよ。で、実際、まあ、先ほど言ったんですけど、自分で売らないとわからないので、ぜひね、これ絶対に自分で売ってください。そうしたら、リサーチができてないです。ぜひお願いします。はい。で、2番なんですけど、売れる商品っていうのはですね、出品者が多いんですよね。はい。で、これはですね、どういうことかっていう、例えばメルカリっていうのは、同じ商品出した方いるんですけど、この同じ商品の方バッティングすると、やっぱりですね、評価が高いとか、まあ、いいねが多いとかね、フォロワーが多いっていう方がですね、売れちゃうんですよ、先に。なので、まあ、この対策必要ですよね。なので、例えばセールをやるとかね、微妙なタイミングで週末セールをやるとか、まあ、ウィンターセールとかね、クリスマスセールとかね、そうするとね、お客さん来ると思いますので、そういった対策をして売っていただければいいかと思うんですよね。はい。で、3番ですね。値段交渉来た時に、購入する方ってやっぱりお財布のお金ですね、と相談になりますので、どこまで値下げするかっていう話になってくるんですよ。で、私はですね、思い切ってですね、1000円下げました、昨日。で、売れました、即。はい。で、購入の連絡来た方ってですね、3日前ぐらいにガーッとあったんですよ。で、ぐるぐるぐるって見て、最後に僕のところに来てね、で、どこまで下げますかって言ったんで、これクリスマスセールで下げますって言ったらもう、即購入しましたね。で、怒りました。はい。なので、この値下げのタイミングですね。これはですね、マスターしていけばいいかと思います。はい。で、4番、フォロワーですね。で、このフォロワーをですね、多ければ多いほど、やっぱりお客さんが見てますので、特に女性ですね。女性は、とにかくフォロワーが好きなんですよね、女性って。なので、フォロワー増やせばですね、ファンが増えてきますので、まあ、これをぜひやってほしいですね。はい。ぜひ、これ4点ですね、守っていただければですね、かなりのいい結果が出てきます。ぜひね、試していただければいいかと思います。はい。はい。LINE 登録お願いします。LINE としていただきますと、30分無料コンサル、10万円稼げるマル秘マニュアル、プレゼントします。ニックネームスタンプお願いします。あと、YouTube が一切受け付けてません。ライト登録によろしくお願いします。本日は最後に見ていただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。